今宮です。今の時は到着の電車JR南海行きです。西日本をご利用くださいましてありがとうございました。JR ナンバ、JR ナンバです。お出口は左側です。到着の際揺れますのでお足元にご注意ください。阪神線、近鉄線、地下鉄線をお乗り換えです。お忘れ物のないようご注意ください。終点 JR ナンバ、JR ナンバです。